Hey, what's up? キャプテントラジオです。今回はギスるタイミングとギスギスした時の対処方法というテーマでお送りします。質問相談いただいております。トラジオさんはじめまして。私は高難易度コンテンツをバリバリチャレンジしているものです。今回トラジオさんに教えていただきたいことがあり、質問箱を利用しました。高難易度コンテンツ中、どうしても意見の食い違いでギスギスすることがあります。実際私は何度も目撃しています。そうなると早期解散や全員無言のままバトルが進んでしまいます。ただ私は広いエオルゼア内で縁がありパーティーを組んでいるので、みんな楽しくとまではいきませんが、いい雰囲気のままコンテンツを進めたいと思っております。なのでギスギスしてしまうのが悲しいです。トラジローさん流で構いません。ギスギスしてしまった時のいいセリフや空気の変え方などありましたらご教授ください。結論、野良で修正は難しい。野良でギスると基本修正は難しいです。不特定多数の人がいて目標の基準に差があったりミスをしてしまうってこともありますが、普段どこまでできているかなど知らないし、他人なので許容できる部分も少ないと思います。なのでどうしてもそういったことは起きてしまうし、その空気が続いてしまうのを防ぐために三滅解散や一滅解散があると思います。ただ自分は全員無言っていうくらいだけならレディーチェックだけ入れて続行の意思を確認できれば再度繰り返します。とはいえシチュエーションにもよりますが、もし自分がそういう場面に直面したら空気を変えようとはします。例えばミスした人がいたらドマキンとかも言うし、自分がやらかした時に〇〇でやらかしたっていうようにしています。自分がどこで失敗したのかを共有します。でそういうやつが一人でもいれば、同じ状況になった人が同じようにしてくれるってことがあるんで、これで失敗した時の不安が少し解消されるので互いにギスりにくくなります。あとは究極の時はすいません、へが出ました。あとは固定パーティーとかであればギスギスというよりかは改善点があればね、共有することが大事なので、伝えるべきところは伝えるという環境づくりはあってもいいと思います。その上でギスらないように冗談言ったりするのが自分流の空気の変え方です。ただギスると言っても人によって捉え方も異なるし、自分はギスっていないと思っててもなんだかギスギス感じるっていう人もいるんで、今回はどういったシーンがギスりやすいのかを解説したいと思います。今回お話しするテーマはこちら。基本は高難易度コンテンツ募集条件にそぐわないとき、明らかにできていない人、明らかに準備不足の人、ただ指摘だけする人、現状の高難易度がベテラン向け、この6つのテーマでお送りします。1つ目、基本は高難易度コンテンツ。ギスギスになるとよく言われるのは高難易度コンテンツです。ただ最初に伝えておきたいのは、自分はギスギスしたと感じたことがありません。なので個人の捉え方で感覚や楽しみ方も変わるということです。で高難易度は準備するものが多かったり、知識などが求められたり、基本予習が必要だったり、プレイヤースキルや慣れなど要求されるものが非常に多いです。で野良でパーティー募集したとしても、ベテランと初心者が混じることで理解力や経験の差などで進行に差がつき、そこで意見の食い違いやベテラン勢がイライラしてしまうパターン、これが基本多いのかなと思います。野良ではこんな感じですが、固定パーティーの場合は最初に組んだ以上はそれでも続ける必要があるので、改善すべきところを共有して、それでも一向に改善されないのであればメンバー入れ替えか解散にすることがあります。2つ目、募集条件にそぐわないとき、これが暗黙のギスりにつながると思います。例えば〇〇からの練習なのにそれまでに全滅、〇〇式の攻略方法なのに別のやり方、代表的なのはこれでしょう。例えばフェーズ3からの募集なのにフェーズ1すら超えられなくて練習したいところが一切練習できないとき、仮に初見で挑んでる人がいたらフェーズ詐欺と呼ばれてしまいます。たまたまその時に失敗する人が重なったり、互いにミスが重なることがほとんどだと思いますが、稀にこういった人も現れるそうです。でこういった時の対処方法が三滅解散です。たまたまミスが重なってしまった場合は三滅で解散するのは早い気がしますが、もしフェーズ詐欺している人がいたら逆に早い段階で手が打てます。あなたフェーズ詐欺ですかって聞いて、はいそうですって人はさすがにいないと思うので、これで損切りできるというわけです。で他にも A 式の攻略方法で募集しているのに B 式の攻略方法で覚えた人が参加した時、参加場所や攻略方法が異なるので事故が多発して進行できなくなります。そうなると募集主は募集文読みましたかと言わざるを得ないので空気が重くなります。で自分も過去に実際にありましたが、自分が募集したパーティーで最後に参加したメンバーが、自分はこれで予習したのでこの方法で攻略してくれませんかっていうね、おいおいむちゃくちゃ言うなこいつっていうこともありました。3つ目、明らかにできていない人、霊式を攻略中に
一人だけ明らかにギミック処理ができずに一向に改善しない人がいる場合も空気が重くなります。予習しましたか？募集文読みましたか？前回どこまで進みました？フェーズ詐欺ですか？こんな質問攻めを食らうでしょう。こういった人にはいろんな原因が重なっていると思います。経験不足、予習不足、失敗した原因を理解しない、プレイヤースキルもまだ成長してなくて高難易度も全然いっていない人はギミックの展開の速さなどについていけず反応できないこともあるでしょう。また予習をどこまですればいいのかなどの理解も乏しいと思います。さらにはギミック失敗してもやっちゃったってだけでなぜっていう部分を理解せずに改善できない場合、そもそも自分が失敗したことに気づいてない可能性もあります。でこういった原因が重なっていざ本番で事故りまくってしまうと他のプレイヤーから冷たい視線で見られてしまうというわけであると。そしてこういった方にセットで必ずあるのが次のテーマ、明らかに準備不足の人。この手の方は何をどうすればいいのか、何を準備をすればいいのかなど一切調べていない可能性があります。なので必要最低限の装備しか揃えていない可能性があります。例えば現状なら新式装備の購入とかマテリア禁断とかトークン装備、新曲も随時交換していけるなど装備一つにしても結構情報量多いのでわからないままの人もいると思います。でそういった人がパーティーに参加していてミスが重なった時にステータスを見られるっていうことがあります。その時に装備が更新されてなかったりマテリアがスカスカだった時に突っ込まれるポイントとなり空気が重くなってしまうってこともあります。5つ目、正指摘だけする人。誰かが失敗した時に指摘をやたらとする人。まあ、こういう人もねあんまり滅多にはいませんが、自分のことを棚に上げてやたらと指摘する人、こういう人がいると確定でギスギスするし言い返しても揉めてしまうってことになります。ただ指摘するのは今まで話したようにいくつかの原因が重なった結果指摘してるのだと思いますが、指摘だけではなく改善案もあればギスりにくくなるというか、まあ、ギスっても空気を改善できるかなとは思います。6つ目、現状の高難易度がベテラン向けで、今回の新獄もねそこそこ難しく感じましたが、霊式もかなり難しいものになっています。実際に自分もチャレンジ中ですが難しくない？今回の霊式ほどベテランと初心者で進行度に大きく差が出るのではと感じました。ギミックも知ってると知ってないとでかなり差が出てると思います。特にサイコロと呼ばれるギミック、サイコロとは頭上にパーティーメンバー全員に1から8までの数字がついて、その順番にギミックが飛んでくるから3回なり何なり処理してねっていうのがサイコロの基本的な考え方ですが、これ経験してないとまず頭上に出てくる数字を確認して、まあ、判断するっていうところに大きなリソースを吐くことになるので、これだけでも経験の差が出ます。それ以外にもヒールチェックがきつかったりバースト中にスイッチが来るなど、ある程度理解力あって慣れていないとうまく対応しづらいということがあります。で今回の霊式の難易度が高い上にこういった経験の差で同じところで何度も失敗してしまうっていう人がいたとしたら、その空気に耐えれなくてギスギスと感じてしまう人もいるでしょう。とはいえ誰でもやってればいつかはクリアできると思います。ということでギスる可能性があるシーンをまとめてみましたが、実際このゲームそんなギスるのかと聞かれたらギスる方が少ないというのが長年の経験なので、何でもかんでもすぐにギスるわけじゃありません。特に野良の高難易度はチャットだけで意思疎通が難しいということもあるんで、そういった時のための三滅解散です。はい、ということで今回以上になります。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。トトトトトラトラジロウ、トトトトトラトラジロウ、七転び八起き起きていくトラジロウ運動。